名前はあれは本名なんですか、芸名ではなくて。私ですか、はい、あ、本名です。本名ミウですよ、美しい。ミウと読みます、はい。お父さんとお母さんどちらかが沖縄ではないんですか。あ、確かにこう美ら海水族館と同じ字なんですけれど、そうそう、全く2人とも長崎出身で。長崎なんですか、はい、ネイティブ長崎なんですよ、うん。母がミウっていう音だけ決めてたそうで、で美しい雨にするか美しい海にするかで悩んで、最終的に家族みんなに相談して美しい海になったと聞きました。ミウすごいですね、アイドルマスターのキャラクターみたいな。だからは読みづらい名前でもあります。芸名かなと思ったんですね。たまに言われますね。ありがとうございます、母が喜びます。あの名前通りになってなってますかね。どういうことですか。いやいやいや、美しい感じを込めずに言ってみたいですか。大丈夫ですか。大丈夫ですか。いや、瀬山さんあれでしょ、なんかちょっと変な趣味があるんでしょ。変な趣味、変な趣味ではないけど、ワイルドな趣味がある。はそうですね、はい。それはどういう。私はバイクに乗るのが好きで、私忍者っていう川崎の。え、忍者乗ってんの。忍者、そうですそうです、はい、川崎からあの忍者250に乗ってるんですけど、そもそも川崎に乗ってるって時点でざわつくざわつく界隈があるからね、これ。川崎かっこいいなんですよ、はい、忍者乗ってんの。乗ってます、はい、乗ってます。あの本当にあの目立つ緑のやつ。そうですそうですそうです、川崎カラーのあの、うん、バイクに乗ってます。忍者に、はい、でそれでどこに行くんですか。山峠攻めたりとか。一人で行く時も。一人で行く時もある。あ、もちろん。なそれ、あの欲求不満なんですか。走るのが好きで、あの長崎海が結構多いので、はいはいはい、その海沿いを結構こう走ったりとか。でも峠だから海見てる場合じゃなくて、こう、あ、そうですね、はい、山道をこう道の先を見てるわけでしょ。はい、してますね。もう楽しいですよ。俺が親の気持ちになってるとちょっと怖いかな。あ、それが私の両親がどっちも乗るんですよ。あ、そうなんだ。私の父が、ZZ1100と1300に乗ってて、で母が K9R900 に乗ってるので、あらららら、どっちも DNA のせいじゃん。しかもどっちもあの忍者なので、川崎の忍者に乗ってるので、どっちも川崎一家なんですよね。だからなんかそのバイク漫画みたいに小さい頃から仕込まれてたわけだ。あ、でもちっちゃい頃から父の後ろに乗せられてツーリングはよく行ってました。行ってこう休憩の合間にバリバリ伝説を読まされるみたいな。それはないですけど、うん、バリバリ伝説って読んだことあります。読んだことないです。え、ないないないんだ。ないです。読んだ方がいいですよ。本当ですか。あの峠でガードレールを蹴って曲がるんですよ。そうそう、すごいイニシャル D みたいな。そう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 、イニシャル D のバイク版がガードレールを蹴るんです。面白そうですね。そのライダースーツ、まあ、そうですね、的な、まあ、した方がいいって言われますけど、まあ、いつも長袖長ズボン でちゃんとバイクブーツみたいなの履いて。あ、でもバイク乗ってるキャラクターはコスプレしたくなるんですよ。ストリートファイターでいうジュリとかは、ストリートファイターっていうあのバイクに乗ってるんですけど、あれちょっと再現したら面白そうだなとか思っちゃうので。川崎攻めるっていいですよね。川崎ホンダヤマハじゃないんですよね。いや、なんか声かけられるでしょ、バイク乗ったら逆に。うん、まあそうですね、これ乗ってるんですかとか言われます。乗ってるんですか。乗ってきたこれで、ね、そういう時どうすんのよ、はい、と思うでしょ。違うんですみたいな。私免許持ってないんですよ。逆にこう握ってただけみたいな。そうそう、ね、ちょっと雰囲気を。でも僕は声かけたことは一回もないんですけど、あのこれ乗ってるんですかって言ってくる男性はもうそれね、声かけたいだけですから。、うん、いやどうなる、道の駅とかは結構バイク集まるんですよ、うん、あ、集まるから一人で行ったら結構やっぱりなんか、うん、来るでしょ、これ乗ってるんですか、お姉さん乗ってるんですかみたいな。なんかすごいお姉さん来たぞみたいになるんだろうね。
テンション張っちゃうのあれ男性ってそういうのだよ。あー自販機で飲み物買おうとした時になんかずっとなんかこうずっと商品入れ替えみたいな時間あるじゃないですか。その時待ってたんですよそれで。待ってる間暇だったんでパッて見たら こんなの分からないです暴走族のこんなんだよ背もたれがこんな止まってたからすっげえなと思って見てたんですよこうやって。まあもうその時おっさんですよ30いくつなんです当時30いくつなんです。そしたらなんか10代のヤンキーみたいな2人現れてわーってやべえなんか何癖つけられるのかなと思ったら興味あるんですかって言われていや興味あるっていうかこの背もたれって前から思ってたんだけどこれ実用性あんのって言ったらないっす持たれちゃダメっす本気で持たれると割れるっすマジでなってそうですもうこの格好だけなんでこれ使わないっすあ、そうなんだいいやつらですねすごいその後すごい解説してもらってこれ車検取るのってあ、取んないっすこらこらこらどうすんのっつってあ、お父さんやってもらいますお父さんお父さんお父さんがね車検取る時だけ全部パーツつけてね、はいはい、ちなみに私の父もあの車の整備士なんであやっぱだからそういうやっぱ DNA だよねバイクの修理とかも父がしてやってくれるんだ素晴らしいお父さんですね、はい、でお父さんと一緒に走りに行くと行きますもちろんお父さん嬉しいだろうないいね、いいね、かっこいいもんねかっこいい娘と一緒にね、うん、というわけでシャウデル使ってらっしゃるんですねはいなかなか強くなれないとはいどうしたらいいでしょう。シャウユーで強くなるには、多分ね、もう今日話してよかったですけど、ちょっとね、性格がまっすぐすぎる。まっすぐですか。ね、僕のやっぱり長年見てきたシャウユーってもだいぶ初登場が1997年とかなんで、シャウユーで強い人はね、良くも悪くもこう。ちょっと正確にいい意味で曲がったところがないと強くなれないんですよ。ちょっと曲げる。ちょっとね、ご両親が素直ないい子に育てちゃったんでしょうね。うん、ありがとうございます。シャオユー使いは、はい、これね僕らの開発チームの中でも有名なんですよ。他のシャオユー以外の他のキャラクターはここが強い弱いっていう苦情や。苦情、不満、あと満足してるポイントを含めて特に欧米の人はね日本人とちょっとメンタルが違うので日本人って悪いことはたくさん言うけどいいことはあんまり言わないみたいなとこあるじゃないですか。いいことはあんまり言うのはこう奥ゆかしくないみたいなとこあるんで言わないだけなんですけど海外の人はいいところもすごい言ってくれるんですよ。で他のキャラはやっぱそういうのフィードバックが全部出てくるんですよ。ここが強すぎるまで言うんですよ。あと弱すぎるももちろん言うんですよ、はい、で日本でもそれは他のキャラはみんなそれ出てくるんですよ。シャオユーだけ出てこないんですよ。ね、シャオユーは弱すぎるところはすごい言ってくるんですけど、うん、結構自分たちが強いなと思ってるところを彼はわざと言わないんです。戦略的なその打算的な考え方がある意味できるところがそういう人が向いてるキャラなんじゃないの、ね、そう賢くいかないと。賢いだけではなくちょっとその計算してちょっとやらしさを出さなきゃいけないですね。人間のいい意味でのやらしいところを生かせるキャラがシャオユーなんです。シャオユーやっぱそういう意味で言うとすごい例えば背中向けたりするじゃないですか。はいはい。で本来鉄拳で言うと、うん、鉄拳っていうか格闘ゲームで言うと格闘ゲームの最大の他の対戦ゲームの違いって、うん、こんなに防御が強い対戦ゲームってないんですよ、うん、だってシューターでも何でもあるでしょ。いろんな対戦ありとあらゆる対戦ゲームって大体攻撃すると当たったらダメージ通るんですよ。格闘ゲームぐらいですよ。ダメージゼロにできるのはガードすることで、つまりそれだけ防御が強いんですね。もともと格闘ゲームってそれで、そんな中シャオユーっていうのは背中を向けるっていうとんでもない行動をしちゃうわけです。つまりガードできない、うんうん、だから本来これすごい不利なことなんですよね。だから思わず人が手を出したくなる
はい、ですけど、うん、厄介なことにこれからくりがありましたシャオユってこう背中向けると、うん、キャラクター同士がこう向き合った時にこれ 2D 格闘ではありえないんですけど、うん、鉄拳とか 3D 格闘、はい、まあ、もうほとんど今唯一と言っていいタイトルになっちゃいましたけど、うん、3D 格闘の鉄拳でこう相手の横移動するんですか、うん、あれ正確に言うと真横に動いてるわけじゃなくて相手を回るように回ってるんですよ、うんうん、この回る角度って、はい、あの何で決まるかっていうと腰の距離で決まるんです。腰の距離、はい、相手とのキャラの腰の距離で回り方の速さとか、はい、あの回りからの挙動が決まるんです。つまり近ければ近いほど大きく回り込むんです、うん、だから離れて横移動しても大して動かないですけど、シュッて動くだけ、はい、前に近づいて、はい、おでこがつくぐらいで横移動すると結構横に回り込めるじゃないですか。グイッとですね。これは腰の距離が近いんですよね。だから回れてるんですけど、これは普通はこう対峙してるんで、はい、まあこうですね。こうですよ、ね、うん、こう対峙してるんでこうほらこの構え同士の手がぶつかってるんで、はい、腰の距離ってここで、うんうん、この距離が精一杯なんですよ。シャオユって、うん、この構えのまま背中向けるでしょ。はい、そしたら腰が後ろに行ってるじゃないですか、はい、だから相手によもう普通のキャラよりも腰を近づけることができるんでより回れるんですよ、うん、実は、はだからシャオユって背中向けると隙があって手を出したくなるように見えるけどあれでくるくる移動されると意外とあれ普段だった他のキャラだと当たってる技が当たんないみたいなことが起きるんですよ。じゃあ背向け横移動が鍵ですか。背向け横移動が鍵ってわけじゃないんですけどあれをちょいちょい上手い人が挟む理由は本当はそれなんですね。挟むのが大事なんです、ね、挟むんです。あの手を出させるんです。それで出させたところをそうあれで攻めあれで背中向けたまま近寄ってくるじゃないですか。でフイフイってやったりするんです。そうです。あれ鉄拳もそうだし別に敵に限らないんですよ、うん、格闘ゲームって割と上手い人って攻めてるように見せて、うん、自分から手を出さずで相手に先に手を出させるってことをさせる人が多いんですよ。これ 2D 格闘でも割とあります。それは自分が攻めてるようにプレッシャーを与えるんだけど先に手を出させて相手の隙を狙うもしくは相手の出方を先に見るみたいな。だから自分がうまく攻めなきゃ、はい、攻めなきゃと思うと相当テクニックやるんです実は、うんうん、攻めるのって とても難しいんですよ。難しい。だから多分今は一生懸命攻撃しようと思ってるかもしれないけど、うん、はい、本当は勇気を出してガードができない背中を向けて相手に近寄ってちょっと翻弄してあげると必ず手を出してくるのにそれに対してどうするかっていうのが割とシャオユが強くなる。これ結構真面目な攻略なんですよ。はい、ちょっとメモ本当はそういう仕組みになってるんですよ、ね、鉄拳だけじゃなくてバーチャファイターとかもそうなんですけど腰の位置を見てるんでだから限界は普通あるんです、はい、ほとんどのキャラはこうさっき言ったようにこうお互いがこういうふうになるん で、うんうでね、もう手が先に当たるか膝が先に膝同士が当たるんで、はい、そうですね、うん、もう限界が決まるんですけどそういうとかレイウーロンとかだけ背中向けれるんで背中向けると腰出てるじゃないですか、うん、出ます。そうするともう、まあ、試しになんかシャオユ同士とかで腰を背中向け同士でひっつけてから横移動すると分かりますよ。すっごいくるっと回るんで。すごい勉強になりました。そうなんです。あのスリスリは実はいいんですよ。あのスリスリは、はい、すいません、あのギラギラ笑ってあのスリスリすっごい大事な動きだ。すごいです。そうなんですよ。でも例えばドラグノフとかは逆に、うん、あいつすごい背が高くて本当はリーチが長いくせに、はいはいはい、こうやってるじゃないですか構えが。あれ最悪なんですよ。あれ腰実はすげえ遠いんですよ。あすごい。だから相手の横移動を対してさせない能力がもともと備わってるんですよ。これ意外と鉄拳プレイヤーも気づいてないですよ。あの腰が遠いのでドラグノフの相手に実は横移動するとちゃんと僕らの 3D 座標の数値単位で見ると他のキャラが同じぐらいの距離で横移動した時もあんまりできてないんですよ、うん、まあ、ドラグノフは意外とそういうもともと強さがあったりとかするんですよ、ね、楽しくてビールを飲みすぎてしまいました。いやいや、ね、どうしよう。飲んだぐらいの方が緊張しなくていいと思いますよ。聞いたことも
ちょ今まで習ったこと出せるかな。大丈夫じゃないかな。どうしよう。私開け込んでしかしないから。あ、そうかそうか。もうどうしよう、まあ、いいハンデかもしれないね。やばいやばいやばい。あ、緊張してちょっと動機が音出さなくていいのこれ。テレビの音量だと思います。ちょっと待って。日本は電池がない。やばいやばいやばい。あ、やだ。え、やだ、反対に来ちゃった。あ、やばい、ガードされた。あ、そうか、2P に行くとちょっとやりづらい。逆になるとやりづらいです。あ、やばい。え、これはいかんな。ちょっと怖いから、いけない。そうやな。おお、ちゃんとガードできてる。できてますか。あ、やばい、ちょっとガードに徹した方がいいな。あ、動かない、ガードした方がいい。後ろに下がって。やばいやばい、あ、やばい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 。あ、違う、ね、ガード場所違う。いやいや、全然。おお、ガードしてれば大丈夫だったのに。ものすごい勢いで負けたな。早かった。今何分ですか。始まって何分でした。勝っちゃった。練習してきたものを全く出せてない。今再生スローそのまま押しそうになりました。はい、じゃあ負けた久富アナと原田さん決戦です。2ラウンドね。はいはい、2ラウンド選手、ここはガチで、はい、戦ってもらって、負けた方には、ひどい罰ゲームがあります。ひどい罰ゲーム。はい、じゃあ戦ってください。はい、お願いします。よし、頑張ろう。いや、ちょっと緊張します。もう後がないです。覚悟しなさい。おお、あ、やだ、ボコボコされてる。痛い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 です、痛いです、痛いです。原田さん痛い。原田さん痛いです。お、いや痛いです痛いです、痛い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 、ちょっと待ってください。レイジアンツも出せないまま終わったんですけど。鉄板の終わらせ方です。ちょっと待ってください。さあ、覚えた、ダンク。おお、いい動きをするな。おお、パーフェクトだ。初めて出しました。あんま調子に乗って出してはいけない。もうあそこでガードしてるのはさすがですね。ちょっとさっきのシオンさんとの戦いで何にも出せなかったので、少しでも。やだ、これもうこうなると痛いです、痛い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 、もう無理ですね、おそらく。原田さん、痛いです、痛い痛い、もう無理ですよ、これ。おい、おい、嘘でしょ。おそんなに痛いの言うと出せる、すごい。出せました。大したもんだ。嬉しい。まあ、でも生き残ります。まだ死なない、まだ死なない。あ、よこいよ。よっしゃ、終わった。やだー、やだー。もうこれ絶対無理だからね。そんなことじゃないですか。そんなことじゃない、全然。いいとこ、いいとこありましたよ、いいとこありましたよ。はい、原さん。はい。鉄拳対決も終わり。終わりましたね。
大人げなく勝ち、うん、北富さんが罰ゲームのちょっとあの仕込みを今終えたところですけど、あ、ごめんなさい、もう今日は楽しかったですけど、エンディングの時間でございます。いやあ、っという間だったな。ね、まあやっぱはるばる長崎からね、ね、来てもらって、いや、お、今日は僕もすごい楽しかったです。楽しかったですね。楽しかったです、はい、で、いつものみたいにあの原さん締めてくださいと言いたいとこなんですけども、ほうほう、せっかくなんで今日はあのアナウンサーがいらっしゃる。あ、そう、本業がいらっしゃるからね。はいはい。下富アナには事前にですね、10秒差し上げますと言ってあります。10秒って言ったときは10秒以内であればいいのか、それとも10秒ぴったりぐらいがいいの。10秒。ぴったりぐらいがちょうどいい。はい。難しいね。エンディングを迎えて、下富アナとシオンさんね、今日来ていただきましたけども、ちょっと一旦こう、無意味に寄っときますけども。はい。で行きましょうか。はい、じゃあ久富アナ10秒確定を差し上げますので、原田のバーの収録、久富さん締めてください、どうぞ。NBC e スポーツ部が原田のバーに出演するという歴史的な一日となりました。まさかこうなるとは誰も思っていなかったと思います。次は長崎編でお会いしましょう。失礼します。すごい。はい、オッケーですけど12秒ぐらいですかね。嘘、超えましたか。